昔々、大昔、高い空の上に観音様とサッタという弟子がおりました。お前も修行を始める時が来た。猿の姿となって下界に降りるのだ。猿ですか？そうだ。決して迷うことなく修行するのだよ。はい、観音様、決して迷わず修行に励みます。下界の高人に降り立ったサッタは険しい岩山の上で修行を始めました。そこへ人間に化けた岩の女の妖怪がやってきました。サッタ様、私と結婚してください。なんだと？お前は誰だ？私は悪い行いをするために岩の妖怪になって生まれた女です。でも人間の姿をしてるじゃないか。はい、あなたと結婚するために化けてきました。私たちは結婚しなければならない運命なのです。私は観音様の弟子なんだ。結婚などできない。もし結婚できないんであれば、どこかの妖怪と結婚して毎日1万人の生き物を殺し、1000人もの人間を食い殺しましょう。1000人の人間だって？そして妖怪の子供をたくさん産むでしょう。その子供たちは高原の生き物をみんな食い殺してしまうでしょう。私は観音様の弟子なのだからこの女と結婚はできない。でも結婚しなければ高原の生き物たちが皆食い殺されてしまう。そんな恐ろしいことになってもいいのですか？困ったな。観音様、私は一体どうしたらいいのでしょうか。さったよ、よくわかった。お前は妖怪と結婚するがよい。観音様、結婚してもよろしいのですか？お許しありがとうございます。観音様からお許しをいただいたサッタと妖怪は結婚式を挙げました。そして間もなく6匹の猿の子供が生まれました。この子は地獄の世界から生まれてきた。そこは苦しみばかりの世界だったので苦しみにすっかり慣れてしまった。この子は飢えた鬼の世界から生まれてきた。顔つきは悪く、いつも腹ペコで喉が渇いている。この子はこき使われる動物の世界から生まれてきた。愚か者で自分からは何もしようとしない。この子は喧嘩の世界から生まれてきた。意地が悪く、喧嘩ばかりしている。この子は人間の世界から生まれてきた。頭はいいけど欲しいものが多くていつも不満そう。この子は天の上の世界から生まれてきた。心は穏やかだけど何の喜びも持っていない。3年が経って6匹の小猿たちは500匹にも増えました。猿たちはたくさんの果物を全部食べ尽くし、もう何も食べるものがなくなりました。腹減ったよ、腹減ったよ。観音様、あなたに結婚を許してもらい、きっと幸せになれるものと思っていました。でも子供は増え続け、食べ物はなくなり、大変なことになってしまいました。どうぞ子供たちをお助けください。お前たちの苦しみはよくわかった。子供たちを助けてあげよう。私の蔵には大麦、小麦、エンドウ、そば、裸麦の種が山ほどある。それをお前たちの高原にまいてあげよう。それ！種は観音様の手から広い高原に飛び散っていきました。そして瞬く間に麦や豆がいっぱい実りました。観音様、ありがとうございます。さあ子供たち、腹いっぱい食べなさい。わーい！子供たちは腹いっぱい麦や豆を食べました。それからだんだん尻尾は短くなり、人間の形に変わっていきました。私の血を引いた子供たちは心穏やかで思いやりが深い
なったのです。私の血を引いた子供たちは欲が強く喧嘩をつけた人間になってしまいました。さっさと妖怪の血を引く子供たちはどんどん増えていきました。やがて初めての王様が生まれ、後年はチベットという国になりました。チベットの人たちの始まりが猿と妖怪だったなんてとっても不思議な昔話ですね。チベットの始まりのお話はこれでおしまい。はい、照明切れました。